はい、どうも、メンヘラおじさんです。まあ、ちょっと出かけようと思ってます。で、まあ、メンヘラなところなんですけども、少し落ち着いたので、自分の中で、まあ、状況も整理しながらですね、次、じゃあ、そうならないためにどうしようかと、いうことを、ちょっと、言うたら、体調がいい時にですね、建設的に考えておこうかなと思います。体調悪なったら、本当に何も考えられないんで、対処の仕方もちょっとよくわからんので、結局、寝込むしかないっていうことになるんで、まあ、寝込むなりにも、寝込むっていうことはもうちょっと休めっていうことなのかもしれないですけども、まあそれでも寝込むなりにもできること、まあ特に YouTube に関しては本当は寝て起きて撮るだけなんで、これはできるというところなんですけども、まあそういう、なんていうんですかね、基本動作っていうんですか、仕事に関しては、起きて行くっていう、その、と基礎に戻って丁寧に丁寧に積み上げるっていうことを意識してやるっていうことで、まず仕事はともかく、会社に行くっていうことを、きちんとやっていこうというふうに思った次第でございます。多分これで週2か週3ぐらいやったらなんとかその丁寧にやっていけばいけそうな気がするんで、特にまあ、ボーナス前っていうこともあって、まあ、20日は給料日なんですけども、まあ、給料いただいて、で、言うたら、診察もあるんで、その診察もして、で、改めてちょっと自分の頭の中でリセットして、また一から積み上げようというふうに考えているところでございます。で、動画も同様で、今926本ぐらい多分動画上げてて、で、まあ、動画の本数というよりも、今登録者に目が向いてるんですけれども、664人なんですけども、まあやっぱ1000人に向けてっていうことでちょっと浮き足立ってたかなというところもあるんですね。で、そこを反省して、動画を一本一本まあ作っていって積み上げていくっていうことをやっていこうと。この二つは今やろうとしてることですね。で、まあ、そうですね。それ以外のことで言ったら、まあ、給料もらって、言うたら、債務整理にお金を出すとか、そういうところぐらいしかちょっとやるところないかなと思うんです。あとは、まあ、歩くですかね。セロトニンを出すっていうことで、まあ、歩数を増やす。まあ、そのために僕も、今からちょっと外出て歩こうと思ってるんですけども、でそういうところ、歩く、仕事内容はちょっと置いといて、仕事に行くっていうことを、まあ、ちょっと心がけるということと、まあ、動画を、まあ、積み上げていくということ。それと、散歩をするっていうこと。そこまで、ちょっと、その、仕事感っていうのを下げてですね、やっていければな、というふうに思ってるところでございます。まあ、別に甘いでも何でもなくて、できることを淡々と積み上げて、その上で、まあ、今までやってたことができるのなら、なおよし、というところなんですけども、そういう基礎的なところを、また見返す、いい機会に恵まれたというふうに捉えてですね、ちょこちょこまあやっていって、給料ボーナスいただいて、でそこで、またありがとうございましたと感謝ができるようにですね、やっていければなというふうに思っているところでございます。以上です。